もえです。コンドンです。AJ ユナイテッド FIFA22 開幕しました。やばい。ということで新しく発売されましたこちらの方をやっていきたいと思います。行きましょう。で今回追加コンテンツなどもありますのでそちらの方やっていこうかなと思います。何が変わったのかっていうのも皆さんにお伝えしようかと思うんですけども、今回は PS4 でプレイをしております。 PS5 も、対応になってるわけですよ。 PS5 マジヤバいっす。ハイパーモーションっていうのが搭載されました。こちら何かというとですね、11対11の本当の試合をそのままキャプチャーに取り入れてます。これ何が変わるのかというと、オフザボールの時の選手の動きだったり指示出しっていうのがかなりリアルになってると。このモーションキャプチャーっていうのをかなり取り入れてまして、カメラマンとかもモーションキャプチャー撮ったりするんですよ。ガッチガチで。そうなんですよ。そこもそうだ、人だけじゃなくって注目しないところもキャプチャーに取り入れるってことで、より本当のサッカーに近づきました。他にもこれからやっていくモードかなり変わったところあるんで、紹介できればと思います。今回やりたいところ、キャリアモード、そしてボルタ、この2つをねちょっとやっていきたいと思います。はい、そうですね。今回のキャリアモード、はい、追加されたのがオリジナルチームを作れます。監督になってチームをマネジメントしていくってモードに、俺らもなんか自分のチーム作れたらなみたいな、これが実現します。チーム名、ユニフォーム、エンブレムだとか、その辺選べたり、本当に自分のオリジナルチームとして作ることができます。 AJ ユナイテッドを作りたいなと思ってます。もちろんキャリアモードというのは2つありまして、先ほど言った通り監督キャリア、選手キャリアという、うん、2種類があるんですが、選手キャリアはその選手1人になりきってこのキャリアをするモードになります。なるほど。で監督キャリアはもうチーム全体ということで、こちらに関しては移籍とかも自分でオファー出したかったら出せるので、もうこっちやっていきましょう。で今回追加になったこのオリジナルチームっていうのがこれできるので、はい、それで監督を選択、誰でもいいんですけど、これね自分で顔とか変えれます。この名前があってですね、はい、若い勝ちいいじゃんよ。いいんじゃない、ここなんですけど、今までこの実在のクラブでスタートしてきたわけなんですけど、ここでクラブ作成していきたいと思います。クラブ名とかもこう自由に変えれるんですよ、でこっからこうユニフォームね。じゃああれ作ってみる、俺らが作らせてもらったさ、ユニフォーム。あ、これじゃん。え、これまんまだ。いやマジでやばい、ね、まんまやんこれ。同じになると思わなかった。ロゴはもう形、まずは形を選びます。でベース、例えば赤色だったら赤にして、今簡単なやり方で、うわマジか。ここから見えるんだ、ちゃんと。土グランドない、土グランド。土グランド、いや、逆に土グランド作れないのかな、これ。俺らが使ってる人工芝に出す。え、ラインはホワイト。すげえ。ネット変えれるのやばいね。土グランドの雰囲気も出しつつね。うん。いや、形状変えれるんだ、これ。いや、もう、収容人数はもうやっぱ最大を目指していきましょう。よし。じゃあ、6万8000で。いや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 、細かすぎるでしょ。すごいわ。あー、一気にエスパルス感出たな、あと、ゴールソング、サポーターとか、入場アンセムとかも、設定できるみたいです。俺、チェルシーが好きなんだよね。このなんかポップな感じで。はいはいはい。あー、いい。オーストラリア思い出さない、めちゃくちゃこの、先輩のやつだけど。俺めっちゃ。いやもうね、これね全体のレーティング、これだからこれを変えることによって初期の選手が変わるんじゃない。もう一番低いとこから始めましょう。非常に低い状態でこれどこまでいけるのかですよ。はい、ということでもう J リーグで始めるんで見てください。この J リーグのボールコネクト21でとりあえず1試合やってみたいと思います。でこの練習日、育成で一人一人マジ育て上げることも可能なわけですよ。これ練習日って書いてあるんだけど、こう例えばこれ進めます。こういう風にチーム練習とかもあるんだけど、チームのこの練習もいろいろこう変えることもできます。これを全てシミュレーションなのか、ミニゲームみたいに自分がこうプレイしてその評価を受け取って経験点をゲットして育てるってやり方もあるんですよ、奥でも練習してるわ。でこれ評価が A が一番素晴らしいんで、でこう次のドリルプレイとかで、これが3つあるんですよね。先輩2人いるわ。おったら2人、ただもう1人なんかすごい気に入るぞ。うわ
いや激しいよ、まあ、これ全部シミュレートでもできるしっていうの でこういう風な感じで経験点が入って選手が成長していくと、はい、開幕戦サンフレッチェ広島ということで、まあ、それまで多分オフなんだよねということで、飛ばしてきましたのであのトレーニング、うん、まあ、設定してある人はかなり、まあ、これだけでも成長できてるかなと思います。で記者会見ですよ、フィジーユナイテッド VS サンフレッチェ広島ね、 J リーグだよなこれ、準備は進んでますかと。でこれ答えることによってこれ左上にこれ式があるんですけど、うん、それが上がってきます、まあ、準備進んでますかということに対して毎日練習に励んでますとかこの怖いでね、であとちょっと上がるわけですよ、まあ、チーム、まあ、開幕戦なんでチームを盛り上げることをねこう記者会見で言ってあげてください。それでは一緒に行きますか。サッカーファンの皆さんこんばんは。雨の来たわ、赤いね、赤だな、赤いんだけど座席オレンジだからではオレンジになってるね。であれ緑でしょ。いやいや右端開いてるね。他はねライセンスが多いところも注目してほしい、ね、で見てくださいこの芝の色、青すぎませんか。いや絶対天然芝じゃないでしょっていうねという感じでちょっと試合の方をしていきたいと思います、はい、これ僕らちょうど2人いるので、うん、先輩に今日は相手のサンフレッチェ広島、うん、そうでしょ、で俺 AJ ユナイテッドと戦う、これメンバーは俺の方が今圧倒的に強いからね。そうなんです、狙える位置です。何かしてきそうですが、いや、うわ、あぶね、外した、いや来た、おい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 、いや、よし、やばいやばい、決められた、いやいいわ、なんでこんなこんなにいるんだよサポーターが。うわうわ、いいじゃん、いややばい、伊藤と玉崎にやられてるわ。前半終了しまして、おいあれすごいだろ、乾だろうよ、そこまで言われちゃ言うしかねえだろそうてか紙吹雪舞いすぎてバカ荒れてんじゃん芝確かに、いやマジある、おっと、あ、え、ちょ、超失礼、たかし、ちょっと待って、たかし、たかし体張ったわ、いやー2点プレゼントしてもらったようなゴールでした。マジかー、いやまさか AJ ユナイテッドが J リーグのチームに勝てるなんて、おっやべえ、いけるぞ、いやいやいや決めて、いってやばい、あっ、ああ、時間が、もう多分ロスタイム入ってんじゃないこれ、いや入ってない、入ってない、もう終わってた、こうやってもうシーズンをもうどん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 ねこなしていくと、で欲しい選手がいたらチームをこう運営してったりして強いストライカー取ったりという夢のようなねモードです。これがキャリアモードと言います。で次にやりたいモード、ボルタアーケードモード、おー、これやっていきたいと思います。まあボルタっていうのは、まあ、前作もあったんだけど新しい、まあ、モードが追加されたということでこちらをちょっとやっていきたいと思います。こちらです、ボルタアーケードということでサッカーテニスとか、まあ、ミニゲームですね取り入れられてるとということで、こちらちょっとねアーケードの方やっていきたいと思います。4人いないとだろ、あ、来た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 、え、いきなり来たぞ、こうやって来た、ターゲットギャラリーだよ、何、何、何、シュート高精度、ポイントが入る、金色の人形に当てれば、金色の人形当てて、逆転チャンス、金色の人形に当てよう、金色ね、うん、前のやつと、あ、これ、待って、まだ、あれ、金色の人形、まあまあまあ、今ちょっと一応金じゃ金なんだけどさ、違うわけよ、そっちか、そう、こうやって、ほら、あっちにいるね、オンじゃん、お、だからもう完全に1対1対1対1、すげえ、みんなボール持ってるぞ、いや、早っ、え、で、これどれ、あ、これか、この丸やつに入れないんだ。いや入んね入んね入んね、むずっ、これ邪魔できる、あ、え、どこ切られちゃう、え、あ、いや、いや、あ、あ、ちょっと待って、出せ、あと10秒、うわ、無理無理、しかもこれラウンド1ってことは何回かあんのか、え、だから他のミニゲームなんじゃないの、あ、そっか、もうそれで別ゲームなんのか、あ、相手だ、
お、俺2位。2位だ。あ、俺3位か。なるほど、こうやってポイントが振り分けられていくのが順位に応じて。出た、フットテニス。敵だ、先輩。あ、なんかしらポイント一緒になるのかなと思ったけど、別なんだ。あ、これがサーブ勝手にだ。よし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 。あー、ちょっとごめんなさい、手前のやつ穴だわ。やってんねやばいやばいやばい。おい、なんか22って書いてあるやつめちゃくちゃ穴だな、あれ。あ、俺だ、これ決めるか。あ、遠い、うまっ。おー、うますぎるって。超絶うまいぞ今の。これ勝手に動いていってるわ。おい、あ、勝ったわ。なんか…熱いだろこれは。やはり、ちょっと待って、うわ、やばい、1位に踊れてた。うわ、お、ディスコラバだって。白いタイル上でドリブルをするタイルを獲得でキーポイントが入ります。あの、樹海009ってやついるな、まだ。うん、オンラインです。確か。で、ここ…あ、なるほどね。ちょっと待って、ないお、なるほど、はいはいはい、意味が分かりました。これどんどん変わっていくんだ。お、これちょっと頭使うもん。先に取って青を取って、で、この黄色も。うわぁ、待って、あ、待って、え、マジで。おぉ、ちょやばい。何で、なんか人いっぱいいるからさ、自分がなんかちょっと分かんなくなってくる。お、めっちゃぽい。あー、どうだ。あー、あ、分かる分かる。やばいやばい、なんか今ラストっぽかったよね。俺も終わりかと思った今。あ、こっちが終わり。うわ、強っ。うわー、で、これ次でラストじゃね。キューブポジションいいですよ。なるほど、はんはんはん、グランドコース。これもう勝つしかねえわ。そうだ、いや、マジで。確かに、マジで。あの人強いからな。で、ん、分かんない分かんない、これも分からん、まだ。え、だってこっちはもう自分家のエリアだから、相手側のエリアでやるってことだったかな。なんか色変わんないね。あ、変わってきた、変わってきた。あ、ほんとだ、色変わってると。お、もう、いけんじゃない。あ、来た。え、ずっとキープしてりゃいいんだ、これ。そういうこと。あ、だからスキルムーブが別に得点になるってよりかは、ずっとその場所に居続けりゃいいんだ。やばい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 、取れ取れ取れ。だからスライディングとかしろってことなんだ。あ、コンピューター。で、一回パスとかもあるか。こっちだ、こっちに来てくれ。あ、ナイス、削れ削れ。おー、なるほど。だよな、強かったな、確かに。この人強すぎだわ。はい、ということで、はい、皆さん、新しい FIFA22 どうでしたでしょうか。はい、まあ、モードがね、キャリア、そしてボルタちょっとやってきましたけども、うん、まあ、この他にもアルティメットチームとか、まあ、自分でこうオンライン上で、まあ、あのパック開封したりして、もう、うん、もうオリジナル、もう夢のようなドリームチームを作るようなモードもありますし、このプロクラブっていうのはですね、これ1人また選手作ってもらって11対11の試合をオンラインで、そのポジションごと、はい、みんながポジションごと別で、あのオンラインで対戦するってモードもありますので、うん、ぜひ気になった方はプレイしてみてください。今回僕ら PS4 やってますけど、うん、スイッチとか PS5 も、あと XBOX とかパソコンとか PC とかでもね、あのできますのでね、この概要欄にもう詳細すべて貼っておきますので、そこから見てみてください。よろしくお願いします。ということで、この動画が良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。お願いします。また次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら。膨れ上がる。